来世でも袖を触れ合わせんこと、そう伝えてくれますか、若き虎。上杉殿、恐れながら受けたまわれません。親方様も貴殿も未だ下がるべき天運かと。怪我した奴はさっさと引け、命令だぜ。あなた様が震われるような相手ではありません。無駄なこと。拙者最後の相手としては不足なし。思い出せ、親方様の発される気合の声よ。明日大手当ての日なのにやられてたまるか。バカだな、これがしと。悟るのです、人はどこかで演じるもの。なんと水路が水攻めよ。下流の敵はひとたまりもなし。私の求めは天下ではありません。この戦必ず勝つ。震え皆の者は。無変せよ。なんとか勝たせてくれよ。剣差し。なんて言うんだっけこういうの。勝負。そなたの生き様しかと見届けた。俺としましては倒しすぎだと思います。新編。無駄なこと。拙者もあのような活躍をしたいのだな。よし、これでは周りの娘どもが放っておきますまい。拙者も熱くたぎっておりまする。ああ、門もただじゃないってのに。おお、あそこにも水門が。俺を置いてけ。もう走れねえ。待ちわびること、降り積もる雪のごとく。そなたの修羅を鍛えた。皆の者、親方様の不在を守り抜こうぞ。勝って帰れ。これは大将命令である。必ずや。迷い惑い全てを背負い突き進め。逃げるなら今のうちか。期待するなよ。あんたにあげられるものなんか今の武田にも俺様にもねえのさ。
悪いけど帰ってくんない？出ないと俺様怒っちゃうかも。巣穴にも影は残っていたのですだね。分身を打ち消す手はないものか。先は長いぜ。まだまだへこたれるなよ。熱血には行かせん。この命に変えてでも。隊長、迫るあいつを前に何を感じている？私の様、貝の虎に伝えなさい。それがあなた様の夢見とならんこと。強き思いが吠え、燃える。叶うと踏んだのだな。信じたぞサスケ。槍の待たぞ健在なり。減ってない。早く代わりの影を見つけろよ旦那。必ずやった。かすり傷の一つも負わせてみせようぞ。あのこの台まで貴様を。毘沙門を揺り起こす覚悟はありますね。柳は緑、花は紅。俺一人生き残ったって仕方ないな。これまでです。冷たき棺にて眠れ。動かざること山のごとく固めたり。さあどこからでも参られよ。なんたること。この雪村背後は万端にあらず。バカな城が堀に水ある限り、なんと堀に水はなし。一騎打ちの腕、決して衰えてはおらぬ。お前は今まで何を見てきましたか。虎のそばに歩む最も遠きの山。許せ武田の者たち、お許しを親方様。腹が減っても戦はできる。でも食った方がもっとできる。